情念司チャンネルニュースの虎川ガオー、はい、始まりました。皆さん面白かったら高評価のボタン、そしてチャンネル登録ね、さらにコメント欄に感想など書いていただけると嬉しいです。皆さん、事件です。 SBI 証券がですね、ロシアへ送金する代替送金ね、これを準備してるというですね、ワールドビジネスサテライトのニュースがですね、今波紋を広げております。これ何があったかというとですね、ちょっと書き出したねサイトがあるので読みますけれども、ロシア銀行混乱、経済制裁で SBI バンクは代替送金を準備というね、そういう内容なんです。国際社会からの制裁圧力が高まる中、混乱しているのがロシア国内の企業。日本の SBI ホールディングスの子会社である SBI バンクは、日系企業やロシアの中小企業などを顧客に持っている。通常ロシアから国内に送金するいくつかの銀行を中継することになると。その送金のやり取りをするのに必要なのが SWIFT なんですが、これがバンされちゃったということで、 SBI はですね、万が一の事態から顧客を守ろうと、ヨーロッパに中継銀行の口座を設立。この銀行に SWIFT を介さず、送金情報を手入力で送ることで、この口座に指示することができるという仕組みを開発したと。 SBI は去年の末から SWIFT を使わない送金方法を週1回試していて、通常の決済よりは時間かかるものの送金はできるというふうにしているんですが、これね、制裁逃れの可能性ありますよ。これよくね、ロシアに対する金融制裁についてね、抜け道が抜け道がって言ってね、下り顔で言ってるチャイナは何でもお見通しみたいな人いますけど、皆さんね、このね、制裁の仕組みよく分かってないと思うんですよね。ロシアの中央銀行とロシアのね、ズベルバンクみたいなでっかい銀行、まず制裁されたでしょ。それからスウィフトから追い出されたでしょ。それで抜け道使いますよね。例えばじゃあ SBI 証券はこういう抜け道用意しました、ロシアの国内に中継銀行用意してスウィフト使わないで送金指示ができるようにしましたってなってね、もしここにすごいトランザクションが来たら、これ抜け道だってバレるでしょ。普通バレますよね。バレたらどうなると思います？セカンダリーサンクションといってですね、そのロシアの抜け道やってるところは制裁食らうんですよ。これイランのね、スウィフト排除の時にアメリカがやってんじゃん。チャイナの銀行が確か制裁されましたよね。アメリカのね、当局に迂回の送金システムを構築してるってことがバレて、お前制裁だっていうことで止められましたよね。だから SBI 証券はこれアメリカから制裁される可能性ありますよ。あんま派手にやるとね。中小企業とか困ってる人にやってるんですだったらいいんですけど、ロシアのね、為替介入の原資をね、この迂回送金で何とかしようみたいな話になると、これ当然バン食らいますから、このセカンダリーサンクションということみんなよく分かってないみたいなんですよ。なので第三国に抜け道作ればチャイナが抜け道になってって言うんですけど、いや、チャイナが抜け道になったらチャイナの銀行バンされるから。今チャイナの銀行がですね、ドル取引止められたらチャイナ経済大混乱でしょ。だから習近平もあんまりこれ積極的にですね、応援するモチベーションってあるのかなーみたいな風にね、私は思うんですけど、まあやるならやったらいいんじゃないですか。ドルから締め出されてね、チャイナ経済ただでさえ資金不足なのにもっとピンチに陥るだけだと私は思うんですけれども、この辺ね、なんか謎理論を言ってる人がいるので、どういう理屈なのかなと。まあそれは抜け道あるんですよ。何度も言いますけど、スウィフト止めたって抜け道あるんだけど、使ったら最後そこも制裁されるからっていうね話です。セカンダリーサンクションでぜひねググってください。これに関連して言うとですね、ウォールストリートジャーナルがすげえ変な記事出してまして、ロシアに制裁しても効かないかもしれない、なぜなら石油が売れるからっていうね謎記事を出してるんですけれども、まあいいですよ、石油を売ってさ、代金を何らかの形で受け取ったとしましょう。問題はですね、その受け取った金で輸入ができるかってことなんですよ。だって口座全部凍結されてるし、それからスウィフトも止められてるわけだから、輸入代金どうやって払うのって話です。これさっきのセカンダリーサンクションとも関係あるんですけど、第三国の銀行にね、送金指示してお金をやり取りして、事実上これ自分の口座だから、OK と入金確認しましたってことにしましょう。それじゃあグッズのための決済をやったとしましょう。すごいトランザクションですよね。バレますよね。絶対セカンダリーサンクション食らいますよ。そのセカンダリーサンクション食らったら、罰金も取られるのよ、金融機関って。すげえ罰金取られるから。罰金も取られる。でも経営傾くかもしれないし、それをねあえてコンプライアンスリスクを犯してですよ、金融機関がやるかどうかって問題ですよ。ヨーロッパの銀行それやると思います？ロシアで今もうビジネスチャンスだからとか言ってやると思います？そういう勇気のある人はいるかもしれませんけど、見つかったら最後その銀行潰れるぐらいのですね、強烈な制裁を食らうというね、こういう現実があると。だからこのセカンダリーサンクションっていうのの存在を知らないのかなと私は思っているので、そこちょっとねもう一回ね皆さん確認してください。当事国であるロシアの中央銀行、ロシアのその大手銀行以外にもですね、それを助けるような人たちもこれは制裁の対象になるんです。これがセカンダリーサンクションといって、イランの制裁の時にすでにもうチャイナがやられてるわけですから、同じことをこれからやられるんですよ。そのセカンダリーサンクションくらいにわざわざ行くんですかって話で、 SBI 証券もこの抜け道用意しましたけど、これよほどですね日本の金融庁とかにちゃんと説明しとかないと、これバン食らいますよ、マジで。罰金取られますよ。何億っていうか、下手すると超単位の罰金を取られる可能性がありますからね。今ね海外の銀行ね、すごくねこのね罰金に怯えてまして、ロンドンのね、ロンドンインターバンクオーバーナイトレートライボーってありますよね。あれの操作でヨーロッパはね、ドイツ銀行なんかそうですけど、結構悪さしてですね見つかって巨額の罰金取られたってことありますよね。それからあと反社会勢力のマネロンみたいに使われてる、これもですねやっぱりね罰金取られるんですよね。そういうのをねみんなすごく恐れてて、コンプライアンスリスクを犯さないようにね、今例えばですよ、海外に日本人が行って海外口座の新規口座開こうとするとものすごいうるさいですよ。私が90年代に日本でやってたマネーロンダリング確認みたいな、ああいう雑なことやってないですよ。これあなた
のお金ですか？はい、そうです。じゃダメですよ。どうやってこのお金を得たんですかと、あなたはどんな仕事をしてるんですか？何やってるんですか？証拠あるんですかとか、すんげえ根掘りかほり聞かれて、それでやっと口座開けるっていう感じなんですよ。だからロシアのそういう抜け道企業がね、ロシアのさ、資源の輸出代金の決済とかね、ロシアへの輸入代金の決済とか使おうと思ったら、口座開かなきゃいけないし、今ある口座も素性バレてるから、使わせないでしょ。さらに、新しい口座開こうと思ったら、今言ってるような、厳しいマネーロンダリング確認があります。それはなぜかといえば、銀行が罰金食らうのを恐れてるから、すげえ金額取られるんだから、これね、みんな分かってないと思いますけどね、ものすごいやられてるんですよ、いろんな銀行がね。ですから、そういうの考えるとですね、セカンダリサンクションっていうね、もう仕組みがあることはもう、プロの人はみんな知ってますから、抜け道って簡単に言うけどさ、どうなのと。チャイナのシップスだってあれ、ただの通信システムですからね、決済システムじゃないよ。スイフトの代わりなんだから、ただの通信システムなんで、それで送金指示が来たからといって、はい、シップスで送金指示がありました。はい、どうぞって送るかっていうと、違うでしょって話。制裁リスクが常にあるんだから、その制裁リスクを見ながら、これ大丈夫なんですかねみたいな確認がやっぱ、当局にあるわけですよね。そういうね、金融の世界の常識を踏まえずにね、物理的にさ、抜け道あるよ。だって今の SBI だってさ、送金指示をね、直接、スイフトを介さず、送金情報を手入力で送ることで、口座からの指示をすることができる仕組み。ほな、いくらでもあるんですよ。場合によっては電話だっていいし、ファックスだっていいわけですよ。あるんだけれども、問題はそこじゃないんですよ。その手段があるってことと実際にできるってことは別だから。実際にやったら巨額の罰金とですね、下手すると業務停止とか食らいますよ。だから本当にね、経営傾くぐらいのインパクトがあるので、これね、抜け道に手を貸そうとする金融機関は、マジで真剣に考えなきゃいけない。チャイナの金融機関ですら、真面目にですね、このセカンダリサンクションの発動をね、考えないと、会社潰れちゃいますから。ということなんですよ。この辺をですね、なんかちょっとね、抜け道っつって、まあ、いいんだけど、そのセカンダリサンクションってこともね、よく考えた上でですね、抜け道のお話していただけるといいかなというふうに思いました。ということで、今日の内容面白かったらぜひね、高評価のボタン、そしてチャンネル登録をお願いします。最後にコメント欄に感想など書いていただけると嬉しいです。ゴー！